毎朝、今日も頑張ってね。店内はカウンター席とテーブル席があります。日高屋さんは栃木県内4店舗目、宇都宮では2号店となります。いまだ行列の絶えない宇都宮1号店の宇都宮上大曽店の動画は概要欄に貼っておきます。ご注文はタブレットからお願いします。ちなみに期間限定商品のもつ野菜ラーメンはこちらでは取り扱ってないとのこと。宇都宮上大曽店ではいつでも食べられます。メニューはこちら。セットメニューがとってもお得になってます。卓上コーナーはこちらになります。お冷やの2杯目以降はセルフでお願いします。いただきます。豚骨チャーシュー麺820円。まずは豚骨チャーシュー麺。前回は醤油をご紹介したので今回は豚骨を注文。チャーシューがたっぷり、これもうまいんだよな。野菜たっぷりタンメン、半チャーハン、餃子3個セット1030円。続いて野菜たっぷりタンメンセット、人気ナンバーワンのタンメンと半チャーと餃子をセットで、野菜たっぷり具沢山。日高屋の魅力を宇都宮っ子に伝われ。
朝一の日高屋のタンメンが体に染みる。あっさり塩味でキャベツやもやしのシャキシャキ食感もたまらない。もつラーメン食べたかったけど許す。スープがいいね。つるもちっとした中細麺も最高にマッチしててうまいね。次は餃子を食べるみたいですよ。餃子も具材がしっかり詰まっててナイスですよ。お店の人が宇都宮の地だから餃子を受け入れてくれるか心配だったけど全然大丈夫。むしろ冷凍餃子を買いたいレベルよ。次はチャーハンを行ってみましょう。チャーハンもパラッパラ。本当に王道のちょうどいいチャーハン。オープン初日だったけど味が安定しててうまかった。最後は豚骨で締めます。臭みがなくてすごくまろやかな豚骨。意外とさっぱりしてるけど食べ応えがあるんだよな。本日は日高屋宇都宮テラス店オープンおめでとうの会でした。宇都宮テラスに日高屋ができました。寂しかったフロアでしたが久しぶりににぎわってました。皆さんもぜひ食べに行ってみてください。ごちそうさまでした。